こんにちは、シャンシャンです。今回は、草書を覚えようです。この筆ペンを使って、草書を書いていきたいと思います。今回書くのは、名字の上野さんです。上野さんは、全国で87番目に多い名字です。20万人いらっしゃるようです。全国的に広く分布している名字です。京成本線上野駅手前の博物館動物園駅。上野公園の端にその入り口はあります。駅の地下入り口にしては立派すぎる建物。国会議事堂のミニチュアのようです。京成本線に乗って上野駅に着くちょっと前。今でもその博物館動物園駅のホームが見れます。かつて子供たちがお母さんと手をつないでパンダに会いに賑わった姿はもうありません。代わりに老朽化も手伝って何か出そうな寂しげな空気が感じられます。ホームは現在非常用避難路となっています。楷書、行書、草書ですね。草書はいろいろな書き方があるので3種類書いてみました。チャンネル登録、この動画にいいねをお願いします。ありがとうございました。またの動画で